っちだ。助けを求めてる。本当？僕が追い払おう。あれ、泣きカバネっていうの。獲物が助けを呼ぶ声を真似してコロニーに誘い込むの。おしっこ。オーゼンさん。僕も一昨年までやってましたし。レグ逃げて。そいつ玉うがちだ。玉うがちの針は鋼も通すって言われてて、それに毒も混ざってて。来るか。レグ、俺。あいつ自分より大きいものにひるむの。大きさが全然足りないじゃないか。レグ、毒が。レグ！リコ、少し痛むぞ。逃げるしかない。上だ。しかし、四層の上昇負荷は全身の激痛と流血。お願い、お願い。もう時間がないみたいなの。あんまり痛くない。なにこれ。レグ、どうしたの。リコ、アビスの呪いで血が出る代わりにまず毒が出たのではないか。じゃあ、あとは止血して。そう、そうだよ。レグ、大丈夫だよ。毒抜けたら止血。何倍に腫れているんだ。手袋を外さないと。え、痛かったか。すまん。正気かリコ。お願い。そんなことをしたら君は。あの時、僕がもっと盾になっていれば。行くぞ、リコ。砕けた骨を除いて血管と肉を縫っちまおう。ほら、この白いのが神経だ。いくつかやっちまってるな。ちょうどいい血管もあるし、
傷口に植えちまおう。骨の治りも多少は良くなるだろう。その昇降機はすぐ下の深海6層に行けるんですよ。6層の呪い、死か人間性を失うか、あなた方が入ってるそれ、呪いを片側に押し付けることができるんですよ。二人とも仲良しです。きっと成功しますよ。私たちが騙してたの。可愛らしい生態を二つも使うのは惜しいですが、ミーティー、あなたは押し付けられる側です。途中で死んだら相棒も呪いにかかってしまいます。なるべく耐えてくださいね。ミーティー、ナナチ、だから私が人間じゃなくなっちゃったら、またナナチのところに魂が帰るように。ミーティー、神様、助けてください。オイラ、ようやく見つけたんです。宝物を見つけたんです。どうか奪わないで。二重に受けた呪いが彼女にもたらしたものは、人間性の喪失だけではなく、死ねなくなるものだったのです。蘇るのはこれで9回目ですが、少々形がいびつになる程度で済んでいます。